7月のね、あ、6月の27日から7月の9日まで約2週間ですね。なんと我々フランスへ行きます。フランスでライブしてきます。2週間遠征です。全く言葉もね通じないね、フランスでですね招待されました。行ってきます。びっくりでしょ、自分たちもびっくりだね。勉強しろよ。あのさ、普通 に日本語で言うとさ、ボンジュールって言うじゃない。でもフランス語だと違うんだよね、ボジュールなんだよね。ちょっと違うんだよね、やっぱり。俺ね、うん、お兄ちゃんね、うんって小さく言ってる。あ、そう、まあなんかちょっと違うんだよね。でもね、そこでですね、なんとあの、そう、3月に川崎で路上ライブをやってた時にですね、たまたま向こうから観光に来てた方がですね、私のライブ聞いてくださいまして、で CD をお持ち帰りになっていただいて、でフランスに帰っていったといただいて、帰ってで音源聞いていただいて、もうすごくファンになってくださいましてですね、ぜひあのフランスでライブをやってほしいということで呼ばれまして、2週間ほど行ってきます。もう武者修行だね、本当に。向こうでのカフェだったりバーだったり、いろんな場所のライブの提供をして くださる上でですね、あの向こうでもやっぱりストリートライブ、バスカーバスキングっていうのをやってるそうなんですけども、公共の場で、あのもう認可も取ってできる場所とかあるんですね。その辺だとかも皆さん向こうで手配のを全てしてくださいましてですね、ちゃんと皆さんにもっとね、こうなるよああなるよって段取りが見えてからお話ししようかなと思ったんですけども、今日はきっとね、自分たちの自主企画のライブということで、目指せ40人、約何25日間そう言いながら頑張って来させていただきますですね。ちょっと今何や今来られてるか手元で分かんないんですけど、後でブログでお知らせしますね。ここでねもう言うしかないかなと思いまして、まだちゃんとした段取りの方は曖昧でですね、お話お伝えができないんですけど、とにかくもう行くことは決まっておりまして、航空チケットの方も送られてきましたんで戦ってきます。ありがとうございます。私たちのためにですね、もう何ヶ月間も頑張ってくださっているフランスのファンの方に、決して恥じないように、そして日本で応援してくださっている皆さんに、ね、ちゃんといいライブができてよ、次につなげて帰ってこれたよっていう報告ができるようにね、もう精一杯頑張ってこようと思うので、どうぞ応援してやってください。ありがとうございます。あんまり良くなかった時はさ、黙ってるっていう感じなんでしょ。すごいあれだよね、下向きの発言者。じゃあネギ持ってネギ持って何事もなかったわけ、新宿行って。まあ本当にね、でもその期間が6月の27日から7月の9日に帰ってくるんですね、成田に。あの飛行機で言うと12時間乗ってて、片道で時差が8時間あるそうなんですよ、うん、なんであのしかもそのワンマンライブ旅行発っていうことで、本当大事な期間に関東離れという、ちょっと私たちもかなり冒険なんですね。俺はね、現地で鳥鉢やらなくちゃいけないのかなっていう。ジェロームさんはサードアルバムがお気に入りですから。ジェロームさんって言うんですけど、うん、ということで、あのとてもとても大事な期間、日本を開けるわけですけども、あと3週間ほどここに日本にいます。その間ね、精一杯頑張っていきますので、どうぞ応援をよろしくお願いいたします。もうみんな7月の15日ここにいるみんなが来てくれたら、新宿グラムシタン埋まるわけで、よろしくお願いします。今日もチケットございます。2階に物販もございます。 CD もございます。どうぞ応援してやってください。そんなわけで5枚目のレコ発が5枚目のアルバムを仕上げるのがですね、なんと20日間も繰り上がっちゃったわけなんですよ。そうでしょ、4月の15日まで間に合わせればよかったのに、向こうでレコ発やる予定なんですよ。すごい企画でしょ。そう、いいの忘れちゃった。向こうでレコ発を5枚目のレコ発を仕上げる予定なのね。ということで20日間も繰り上がっちゃってね、急にものすごい今忙しいの、本当に。向こう用 あのフランスのチラシだとかで、やっぱ日本語の歌詞じゃない、だから分からないじゃない、それをフランス語に私は訳せないから、とりあえず本文大丈夫あの翻訳ソフトを使ってですね、英語に仕上げ訳したものをフランス語に訳していただいたりとか、本当に結構大変なのね。だけど本当に大事な大事なチャンスときっかけなんで、頑張ってこようと思います。よし、頑張ろう。